はい、どうも、ジョージです。今回は日本平観光、日本平動物園編ということでですね、早速、日本平動物園をご紹介していきたいと思います。それでは、行ってみましょう。
はい、皆さん、日本平動物園いかがだったでしょうか。よろしければぜひ足を運んでみてください。それでは今回はこれで失礼します。それでは See you。